本日は高知県西南部土佐清水市松尾にまたやってきました。前回はあっちに見えている本影引く場に上がったんですけど、今回は西隣の離れってところに上がりました。毎度おなじみの高知県の釣り師マッツンです。いつの間にか鬼がけ入ってます。チームになりました。で、今日使う浮きは前回マッツンと一緒に国見工房の国見さんに頼んでおいたこの浮きです。マスカットカラーなんでめっちゃ見えやすいね。これね、これで今日も大暴れしたいと思います。では後ほどあそこにいる国見テスターを取材したいと思います。じゃあ行ってみましょうか。はい、少々お待ちを。頑張りましょう。はい、準備できました。またもやスターはファイヤーブラッドテンタクルです。リールはハイパーフォースの 3000DXXG です。浮きは先ほど紹介した国見工房の B マスカットカラーです。で、塩受けパーツをつけてガン玉、今ちょっと朝からしけてるんでちょっと 2B を打って調整してみたいと思います。で、針は鬼がけの沈め探り釣りの7号です。ではぼちぼちやってみたいと思います。頑張るぞ。ではマッツン、ちょっと仕掛けの紹介お願いします。とりあえず国見さんの浮きの0からスタートして05、はい。で、今ガンダマの G2 と G5 をつけてちょっと進めていこうかなと思ってます。ハリスはどれぐらい取ってます？ハリスは1キロ半1キロ半で 1.7 号です。サーは何号？サーは1号です。1号、はい、ちょっとしけ中堅のちょっと頑張らないかんね、これは。じゃあ頑張ってください。また取りに行きます。はい。来たかよローアングルです。僕のお得意の。クレムさん、今日差は何です？これバスター1.5やで、今日は 1.5 号。大長狙いやけね。ハリスはどれぐらい取ってます？長さハリス2キロちょいやね。2キロちょい。ちょっとそれ僕真似します。2キロちょいで誘導が3キロあるかないかだよね。これやっぱり馴染んだら沈んでいく。いや、一応あれやけどね、今迂回証言のね、はい、食い割りがあったらこう沈めながら探っていく。針は何使ってます？あれやな、朝棚公園で。朝棚で。なるほど。ほら来たほら来たぞ自由そばから自由そばからへい早いですね。早いじゃん。2投目。お長屋、お長屋。どうだ。37ぐらいかな。いいですね。ね、引き上げあるのかね。おめでとうございます。どう？もうこのドラマチックです。あっ
とこら大ことじゃこら。めちゃめちゃしけてます。まだ動画に収めることできてないんですけど、口太1匹とオナガ1匹釣ってます。くみさんはもう十数匹いるんです。では次頑張ります。よろしくどうぞ。おっとっと。Okay. はいはい。よし。おっとおっとおっと。とてもとか。上等上等。とこかかってるんですよ。マッチだが。よし。いや、これはどうかやわ。ほら、ゆっくりと、ゆっくり。
んなあと5匹も欲しいにゃ。お、マックやっちゅう。おい。おい。マッツン。裏切らんね。あのマッツンはまだ健在やったか。立てよ。カメラの前でやったな。よかった。イエイ。ちょっと2色あげて餌が2回残ったけど半キロぐらい太ったから今ね一発できた。33センチぐらいかな。なんとかついた。なんかね、海がもぞもぞっと入ってるみたいな感じで見たら乗っちゃった31センチかな。はい、本日も農館となりました。まずすねに風でね、ここ前回本家良かったけどね、はい、今日の離れはちょっと風もあって消化がちょっと伸びなかったんです。では2人の消化見てみましょう。じゃあまずは私から。あ、これやな、こっちや。私の消化4匹です。1匹プリプリがいますけど、
ごい太ってますね、そいつ。プリプリです。じゃあ、マッツン、しようか。これええにゃ、ブリブリやろ。ブリブリですよ。はい、ここの超過が3匹。マッツン、今日もちょっと結構バラしたきね。もう4バラシですね。あ、でも坊主やないき、僕らは坊主じゃないマッツン。はい。でも、ここで、すごいことが起こってしまいます。一緒の磯に上がった、鬼掛けのくるみさん。いえ。見ます？もうね、いつももうへこむき。へこまれんへこまれん。では、どうぞ。あっと、これ。えの、47.5。全部で30匹です。すげえ。くるみさん、今度ゆっくりちょっとまた教えてください。よっしゃ。なんぼでもしてた。さあ、くるみさん、マッツン、ありがとうございました。ありがとう。またねー。